ですか、この空に続く道みたいな感じ。まあちょっとね、登り返したくない派としてはちょっとこの下り坂も少し気にはなるんですけど、まあこの石段だとねすごい登りやすいんでね、まあ、そんなですね。はい、ここにぐわーって登っていくんですよ。ここすごいな。ちょっと1枚撮ろう。くねった足、あー大丈夫大丈夫、なんだか歩ける。あー休めは来てるんですよ。お前が言うなって。あー痛い。あー結構入ったな。はい、おはようございます。今ねここはね、鉾田駐車場、鳥海山のね登山口ですね、ホタテ駐車場というところに、来ています。朝ねまだね6時前なんですけどね、駐車場がねめっちゃキャパあるんですけど、100何十台って止まるはずなんですけど、もうほぼ満車ですね。私もあのなんとか止められたっていう感じで、こことね、まあ、ここはなんか多分あの登山者のようじゃないんですけど、まあ、いろんな路肩をね皆さん使って止められてますけど、そこの下の路肩とかね、いやもうやっぱりねこれ今ねちょっと台風のねちょうど合間の束の間の晴れ間ということでね、では皆さんこの日を狙ってくるのかなというところで非常にね、混んでおります。というわけでね今日はね百名山、鳥海山、行ってみたいと思います。とてもね、人気の山なんでね、まあ、人もたくさん来てますけど、まあね火山ということでね、あの独特のね景観もあるのかなと思いますんで、そこら辺もね楽しみにしながら、行ってみたいと思います。いや山頂というかこの登山口ね、結構立派な登山センター何なんだろう、あれなんかありますね。ちょっとトイレがねどっかにあると思うんですけど、トイレだけ寄ってね行こうかな。はい、という感じでね、あそこはね登山口ですね。あそこからこう入っていく感じになると思います。はい、というわけでね、行ってみたいと思います。ビジターセンターですね。山荘だ、山荘と、ここは、あ、なんか違うんだね、多分、あ、閉鎖されてら。で、山荘、こっちはビジターセンターで、あっちも山荘ですね。正面トイレです。印西地、ここ、鉾田、1150m。標高差が1100m ぐらいか。出てるよ。いや、隠す。時間が1時間40分、2時間半、3時間40分、1時間半、5時間10分、5時間40分だね。コースタイムに上りでね。下りが、まあ、そんなもんか。8、9時間ぐらいか。外輪山、千社谷コースっていうのは、あの、あれだ、涼しいコースだ。涼しいか知らないけど。行き外輪山で行く？ね、そんな感じでね。外輪山で行くか、こう、千社谷で行くかって、うん。さあ、じゃあ行きましょう。上、ゴミを捨てないで、きれいにしてね。行きましょう。おぉ、おらず踏まずに。はい、読めない。みんなの憩いの場所です。普通のことだった、普通のことを書いてあった。最高。シノノメソーリン、あ、トウンソーだって。シノノメじゃないんだ。TDK さんのね、ものというか建物らしいですね。で、一般の方も使えますということで、ご連絡くださいとか、ね、書いてありますね。へえ。鉾田展望台ですね。めちゃくちゃ景色ですね。どっちだ、行くの、あそこかな、新山、あっちですね。あっちの方に行く感じだと思います。いやすごいな。いやでけえな、すごい火山っていう感じですね。もうね、ちょっとなんか荒涼とした感じとは違うんですけど、えぐれてて山陽が荒々しいですね。いやすごい。そして、からの、ね、もうあの、秋田ですね。
ここら辺はもう山形から秋田に入ってきててね、秋田まで来ちゃいましたね。いやー、あー、海も見えますね。海は綺麗だという感じで、あれが男鹿半島がちょっとうっすら見える、多分そうだな、島に見えたけどちょっとそこ繋がってますもんね、男鹿半島かと思われます。いやー、すごいわ。綺麗だな。はい、スタートからね、まだ20分とかそんなもんかな、こんな感じで、ね、整備された、石の階段、階段ではないか、石のね道がね、続いております。すごいな、混んでるわ、人気ではなくてめっちゃ並んでますわ。はい、そんな感じで、進んでおります。いや、意外にきついな。よそも現金だな。晴れ晴れしてますな。いやー、いいね、ちょっと太陽出てきたな。大きすぎね、咲いてますね、遠いな。はい、こんな感じで広い草原のようなところで出ました。あー、 目がだいぶ来てるな。いや、太陽はでも曇りがちなんだけどね、なんかあんまりだね。咲いてますわ、コキスゲ。気持ちいいな、ここら辺。風が涼しいからいいよ。気温がそんなに高すぎない感じ。はい、というわけでね、ここはね、サイの河原ですね。すごいわ。サイの河原はね、いろんなところにありますけど。ここもいいですね、雰囲気があって。あーち、天気がだいぶ良くなってきましたね。じゃあ、行きますか。はい、ここはお浜、三浜わかんないけどっていう場所ですね。あそこに山荘がありますね。でね、こっちから来たんですけど、鉾田でこっちに行くとね、大平って言って、まあ4号目のところにもね、あの駐車場と登山口があるんですけど、そこの道に合流したとの、まあ、合流地点というところで、ここね、カニも通るんでね、間違いないように、したいと思います。いやー、ね、小屋がありますね。いや、もうさっきからね、もうなんか行列がすごいんで淡々と登ってますよ。喋れないしね、まあいいんですけど。あら、かわいいお花ね、こんなのもね咲いてますからね、いいっすね。うわー、すごい、ちょっとたくさん咲いてる。こんな感じです。はい、なんだっけ、お浜小屋だか三浜小屋だかね。はい、こんな感じです。あ、神社だって。小屋じゃないんだ、神社。出まーす。あ、奥に小屋があるんだ、これは神社。はい、こっちが小屋ですね。こっちも隣接不可、トイレか、トイレット、ん、何が隣接不可。ええやんけ、こんな感じ。あ、あれはまさか鳥、いや違う、これが鳥海湖だ、すげえ。これが馬のひづめの、うわーすごい、あ、やばい、風強い、うわーすごい。え、どこがバテイ系なのこれ、ちょっと分かんないですけど。あ、あそこか、ちょっと分かんないんだけど、そう、クマ注意だよ。あー、すごい風強っ、鳥海湖すごいね、景色がいいわ。ここはね、一つ見どころですね。あー、何です。いやー、お、あそこになんかプチンプリンみたいな山がありますね。いや、景色いいわ。はい、こんな感じですね。プチンプリンじゃなくてプリンはあんな感じか。はい、こんな感じですけど、さあ、こんな感じですね。いや、
それまでにはなんとか、下の方に近づきたいというところでね、なるべくね今早めに下山できるように、ちょっとハイペースですね。せっかく来たのでハイペースでもったいないですけど、ハイペースに、キョロキョロしながらね、いい景色も堪能しつつ登っていると言ったところでございます。はい、素晴らしいですね、この新山。ここに向かっていくわけですよ。三田ヶ原という場所ですね。はい、宮本プラスの千日森っていう名前になってますけど、やばいっすね。これは今日はいいかもしれない。当たり前に風が強いけど、暑すぎず雨も降らず、素晴らしい状況ですよこれ。ちょっとね感動しちゃいますね。さあここをねどんどんね登っていく感じですね。外輪山から行きたいと思います。いやすごいな、新山でかいな。今日はね、一応ね、山形合宿、お盆の山形合宿と、私たちね、夫婦では、まあ、私が勝手に言ってるだけなんですけど、銘打ちまして、初日はね、3日前なんですけど、初日はね、今日が4日目でね、初日が、ガスさんですね、到着日に朝入ってガスさん登る。で、その次の日に、どこだっけ、大朝日岳登って、昨日はね、すごい天気悪かったんで、ちょっと一日移動日にして、今日、再チャレンジというか、何ですか、本チャレンジというところで、あピンクのお花も可愛いね、いう感じですね。まあ、なんで4日目ですけど、3座目というところで、まあ、ちょっと大朝日岳がね、ロングコースだったんで、まあ、それはそれで、良かったのかと、一日休養日があって、それでもやっぱり登り始め、結構きつかったですけどね、そんな感じです。初日2日目とキャンプ場だったんですけど、3日目の昨日がですね、まあ、朝からずっと雨降ってて、ちょっとキャンプ場ちょっとテントワークちょっときついなということで、昨日はビジホですね。ビジホっつってもお盆のただ中で急に撮ったんで、いやもうね結構遠いところになっちゃって、そこからまあ今日朝一人で向かってきたというところですね。お値段も高いし、そこそこな値段のところを探すとやっぱりすごい遠いですよね。ということで、まあ、想定外の出費にはなったんですけど、ね、その代わりやっぱり柔らかいベッドで、ね、ちゃんと空調の効いた部屋で、ぐっすり眠れたということで、ね、今日はね万全を期して鳥海山に、挑んでおります。いやーかわいいお花、いやここ気持ちいいな。いやいいですよ、この辺でプロモーションビデオとか撮った方がいいですよ皆さん。界隈に走ってるんだかよくわかんない。はい、というわけでね、はい、いいですよこれ。いや素晴らしい。さあこんな感じで鳥海山、近づいておりますね。新座の方にね来ております。どうですかこの空に続く道みたいな感じ。まあ、ちょっとね登り返したくない派としてはちょっとこの下り坂も少し気にはなるんですけど、まあこの石段だったらすごい登りやすいんでね、まあ、そんなですよね。はい、そんな感じで非常にね気持ちのいいね、まあ、太陽は出てるんですけど風の強さの方が勝るな。まあまあ涼しいですよ。はい、そんな感じのですねところを歩いております。いやー素晴らしい。川原分岐ですね。こっちがねさっきなんですが、こちらに、またちょっと別の方向に行く道ですね。外輪山からどれぐらいね新山に行くときに下るのかがねちょっと見えてないんですよ。多分ねお釜みたいにこう立ってるはずなんで、外輪山って言うからにはね立ってると思うんで、そこをね今までもね何度もその外輪山に苦しめられてますからね。浅間山とかね、どこだっけ、あと妙高とかね、やっぱりね外輪山って鬼門なんですよ。すっげー降りるから、できた道なんで、下り坂なんでめちゃくちゃ急なんですよ。そこを無理やりこうジグザグに登ったり降りたりしていくっていう感じなんで、
急だし、ね、登り返しもできるし、そんな感じで、ね、結構きついのは分かりきってるんで、ちょっとね、どこまで下るのかが非常にね、不安ではありますね。浅い、ね、あの溝だったらいいんですけどね、っていう感じですね。ちょっと調べてこなかった自分が悪いんですけどね、まあそんな感じですね。はい、はい、八丁坂ですね。名前の通りなかなかの坂が来てます。2.7km、ああ、山小屋か。ということでね、もうだいぶ来ましたね。山頂 2.7km だったら、まあ3分の2ぐらいかな。来たのかな、横だと。だいぶ来ましたね。っていう感じで、急登を登っております。急登じゃねえか。坂を登ってます。はい、頂上へっていう風に読むのか。ちょっとね、てっぺんへって、ね、上がってこいよ、てっぺんへ。てっぺんへかもしんないですね。ちょっとよくわかんないけど。はい、そんな感じですね。いやー、ぶち上がりますね、テンションが。今ね、1700超えてきましたね、標高的には。だいぶね、涼しいです。で、山頂もね、近づいてきてますんでね。まあ、この辺からね、また、気合入れ直していきたいと思います。いやー、いいわ。かなり外輪山の結構急な登りが始まりますよ。じゃあ、千者谷と外輪山分岐ですね。行きはね、外輪山ね、よいしょ、いいかね、こっち行くと千者谷出口。あ、すいません、ありがとうございます。あー、しんどっ。登んの、すげえな、直登だな、これ直登。外輪山コースね、ぼちぼち登ってきました。今標高 1900g 来たかな。めちゃくちゃね、急坂できついんですけど、景色最強ですね。いや、あそこまで登るんだな、すごいな。あそこになんか人がいるもんな。人、あ、動いてるわ、人だ。すげえ、あんなとこまで登ってぐるーっと回っていくんですね。なんか思ったよりね、あの外輪山と椿山の落差がなくてよかったですね。おお、さっきの神社と山小屋、あんなところに見えますね。はい、今まで見て登ってきたコースね、一望ですね。あそこの小屋の、まあ、奥から来たんでしょうけどね、ぐるーっとね、こう来てね、あー、ふくらはぎ行って、よいしょ、 2000m ぐらいまで登ってきましたね。目指す椿山も割と近い。はい、そんな感じで今登っております。いや、確かに、ね、涼しいんでね、そんなにね、汗かかないわ。はい、ね、朝日岳の時は本当にもう滴り落ちてましたけど、今日はね、たまに汗拭う程度で済んでますね。涼しいとやっぱ全然違いますね。はい、雪が多いんだ。あ、あそこね、雪渓が残ってますね。さあ、外輪山のね、ちょっと開けたところが、あー、すぐそこにもあるじゃん、雪渓。ちょっと開けたところにね、出たんで、少しね、一息つきたいと思います。軽くね、食事を、この、スタミナ原タレ、宮のタレじゃないや、原タレか、原タレね、ドレッシング、何それ、あの、ソーセージパン、ね。七五三だけ、文樹だけ。外輪山の途中ですね、潮神岳。あそこにね、椿山がさっきまで綺麗に見えてたんですけど、ガスがね、急に上がってきましたね。いきなり、ちょっとやばいわ。取り囲まれましたよ、ガスに。うわぁ。もう1時間早かったな。まあ、しょうがないですね。こればっかりは。これでも相当ハイペースでね、上がってきてますからね。まあ、しょうがないです。まあ、もうちょっとしたらね、晴れることを祈りつつですね、少しずつ、登っていきたいと思います。なんかちょっと明るいんでね、もしかしたらワンチャンあるかなと個人的には思ってるんですけど、まあ、いいお話ですね。さっきもね、なんか釣り鐘型のお花ありましたけど、またちょっと違う種類だと思います。ちょっと後で調べておきます。だいぶね、景色が変わっちゃいましたね。やっぱり海からね、見
右側が雲なんですけど、あ、雲じゃない、海なんですけど、海の方から雲が上がってきてますね。非常にまずい状況です。まあでもね、山頂は山頂ですからね。七高山、まっすぐ七高山と、こっちがあれか、新山方面の空気ですね。ちょっとまずね、七高山登っていきたいと思います。七高山登って、U ターンか。はい、七高山すぐです、20分ぐらいかな。まあ、ちょっとまだ登るんでね、辛いですけど、まあいいや、とりあえずね、行きましょう、せっかくなんで。朝は晴れないな。またね、釣り鐘型の花がね、咲いてますね。なんかさっきのね、あのもうちょっと紫の濃いのと違う、ちょっとピンクっぽいんですよね。なんか違う種類だと思うんですけど、全然ね、ほらこうやってこうやって見ると全然色違うし、違う種類だと思うんですけどね。調べておきましょう。いや、面白いね。でもいろんな植物がいて、面白いです。七高山、うわすごい。あの、全然雨降ってないんで、ね、安心してくださいね。吹雪の中を歩いてるわけじゃないですよ。風が強い。ガスです。ただの。ガスです。はい。行きましょう。標識だよね、これ。行こう。うん、行こう行こう。はい、到着しました。はい。風強い。今ね、ダメだ。新山方面はね、うわー強い。首に巻いてくるのに飛びそうになりました。気をつけて。行きましょう。ここだけから。いやー、皆さん休まれてますけど、ちょっとね、私は先を急ぎます。最高、四高山終了。よし、いよいよね、山頂アプローチ。山頂と言いながらめっちゃ下んな。やべ、そこが見え。はい、こっちですね。行きましょう。うひー、何も見えん。いやー、怖い。谷に落ちていく感覚だ。ヘリコプター？違うか、発電機が動いてるのかな。ヘリコプターが飛ばないか、こんな風で。雲もすごいし、うわー、帽子が紐付けやつでよかった。あ、見えてきた見えてきた。あ、見えた。あ、晴れた晴れた。うわ、結構急な落石注意だね。うわー、これ水溜りかと思った。石器が溶けてんのか。で、あー、ここを右に行くルートがあるけど、設計があるからどうのこうのってことか。なるほどね。ここにもありましたね。強い人類が平和でありますように。なんか御嶽の山頂とかにもあったけど、なんなんでしょうね。まあ、そんな感じですね。もうガスガスですね。やめやめ、何も見えない。ほら、見えない。じゃあ、じゃあ、結局ね、あの小屋をね、行かないで、なんか微妙にね、避けていくようなルートですね。直通に近いルートで今登ってます。あと標高差50メートルぐらいですね。はい、ちょっと GoPro の様子がさっきの話ですね。勝手に動いたり、勝手に切れたり、ちょっと怖い。あー、ここはすごいや。石鹸の上に石が乗ってます。こういうのからね、ボンボン落石するんですよね。ガレ岩なんで、注意ですね。こういうところがね、ガイリンガから下りもね、こんな感じだったんで、前の人との距離とかね、頭上見ながらね、やることをお勧めします。はい、行きましょう。ここだ、うん、ここをくぐって、うわ、怖っ。グラッといったらもうプチだぜ。よいしょ。えいった。ヘルメット推奨です。あ、ここに、こんなところに親しろが見れんのかな。上じゃない、下下かな。下ですね。あ、下よいしょ。
まあ、お社があるってことは、そういうことね。あ、お社に入る場所なんじゃないの？知らねえ。何お社？お社、お社を通る道。はい。はい。こんな感じで、ね、岩場に囲まれた山頂ですね。あ、こっちに飛んのか。いや、行っちゃう。よいしょ。あ、こっちか。よいしょ。こっちに帰った。ここに書いてあるわ。皆さんこう撮るからそこにいたら映っちゃうね。映らなかった。よいしょ。新山ね。これですね。大丈夫です。はい、ありがとうございます。はい、鳥海さんね。どれを触ったらいいんだ。これか。新山。236m。新山ね、鳥海さん。到着しました。やった。いやー、景色はダメ。あーもう全然見えねえ。あーでもちょっとだけ見える。でもダメだね。ここ怖いよ、それ左だね。はい、というわけでね、山頂はね、あんま広くないですね。10人乗れないぐらいかな。めっちゃ狭い上にね、人がね、今たくさん、この時間たくさんいらっしゃるんで、さっさとね、降ります。景色はね、ちょっと良くなるまで粘るとか、ちょっとそういう状況じゃなかったですね。あ、でもこっちにあるよ、こっちにあるよ、目印ね。右側に目印あるよ。見てみ。でしょ？こっちでしょ？さっき来たの。え？違うの？右でしょうよ。ちょっと地図見てみっか。ここにぐわーって登ってくるんですよ、ここ。すごいな。ちょっと一枚撮ろう。あー、すごい。ここだけ無風だ。当たり前だけど。そして声が響く。うわー、びちゃびちゃだね。そして。うわ、滑るよ、濡れとるわ。すごいすごい。ちょっと気をつけてお進みください。あ、山小屋へって書いてある。書いてあった？うん、書いてある。ここに。あ、ごめんなさい。よいしょ。すごい湿ってるわ。よいしょ。ありがとうございます。よいしょ。まあ、ゆっくり。全然前に進めないですね。危ない危ない。ちょっとね、交互にね、行き違いながら行くって感じです、はあ、すごい、全然見えねえ小屋が。小屋すぐそこのはずなのに、あんなでかい小屋が全く見えんわ、ね、ガスりすぎだろ。もうちょっと早かったらね、まあしょうがないね。ね、いや無理でしょ。はい、神社とね、山小屋のとこだ。なんだろう、景色が悪すぎて何もわからない。はい、こんな感じですね。神社がここ。え、船ぐねった。はい、あ、これ広いね。ここでちょっと食べようご飯。あ、こんな感じです。山小屋が迷宮みたいに、すごい、ここだけ街みたいなの。うわ、山頂生ビールとか神社。イラストレーター木山由紀子さんですね。はい、ツナマヨスナックサンド食べます。あ、せんべいもあるんだっけ。はい、今ね10時過ぎですね。まだ早いですけど食べます。はい、じゃあ一息ついたんでね、神社谷コースからこちらに降りていこうと思います。いや、もうガスがすごくて何も見えん。方向感覚がね、失いますね。吹雪の時と同じ感じです。はい、まあ多分こっちでみんな上がってこられるんで、こっちで合ってると思います。そっち側だから、谷の神社谷ね、綺麗なね、白い花がねたくさん咲いてますね。いやー、黄色い花も咲いてるけど、もうね固有名詞が出てこないっていうね。調べろよちゃんとっていう話ですけどね。ちょっとね、やっぱり外側よりはガスが薄いかなっていう感じですね。少し見えるようになってきましたね。はい、こんな感じで
気持ちいいお花畑を進んでおります。銀座のコースね、登ってる人も見えますね。さっき休憩した山がどこかな、なんて言ったっけ、なんかありましたね。いやすごい、あー景色いい、青と緑のコントラストね、素晴らしい。はい、というわけでね、下山したらよっちょっと晴れてくっていうね、あるあるを皆様にお届けしております。ダメだからこれ、まあしょうがないね、タイミングですよタイミング。まあこの景色がね、まあこの景色を下山に拝めたっていうことで、これはこれで、ね、景色が良かったね。鳥海湖周りでちょっと行こうかなというルート取りをちょっとね、欲張りコースで行ってみたいと思います。いやー、嘘のように晴れてきました ね、 ね、あそこのね、石器がちょっとオーロラビジョンみたいでちょっと面白いですね。ちょっと切れてるあそこはね。さあそんな感じでね、熱々になってきましたけども、なんとかね下山していきたいと思います。もうちょっとだな、よいしょ。設計がありますね、千者谷の最深部か。よいしょよいしょよいしょ、涼しい、微妙、暑いよな。よいしょ、はい、あー、なるほどね、名残惜しいね。うわー、なるほど、あーでもやっぱちょっと悔しいだけみたいな。ちょっとね、若干ね、さっき一瞬ガス晴れたんですけど、やっぱりねガスガスですね。山頂付近結構やっぱ地形的な問題かな、難しそうですね、こういう気温高い日は特に。いや、石器の上でも全然涼しくない、もっと冷蔵庫的な感じかと思ったけど、ああね、あでもここの景色もいいですね、このねカールじゃないけど、全然火山だから、そんな感じですね。ね、石器を越えるとこんな感じで登り返しですね。まあそんなでもない、すぐそこだからね、今まで登ってきた道に比べたらわけがないですよ。いやー、ちゃんとねロープも引いてくれてるんで、ロープから外れないようにか言わないとね、いいですね。あ、全然歩きやすいよ。はい、こんな感じで、急登であることを除けばまあいい道ですね、登りやすくて。はい、いやー天気制御されてな、この旅行本当にね、やっぱりね、天気を読む力はね、気象予報士のあれとか勉強とかした方がいいかもね。天気を読む力ね、はい、まあね、気象予報士は狭きもんだ、そんな無理ですけど、はい、じゃあ続いてね、どんどん上がって鳥海湖に目指したいと思います。急登の登り返し意外にきつかった。はいね、終盤ですけど、これ、外輪山千者谷に分岐来ました。はい、まあ、まだまだあるんですけどね。はい、ちょっとそんな感じでね、はい、あとはここをね、まあ、いいように回っていきましょう。はい、あー疲れたね、分岐こっち、あっ、こっちね。はい、日光月下ね、綺麗ですよね。ちょっとね、多分下界の方だともう終わり気味かな、7月とか6月とかいつくらいだっけ、なんかそんな感じなんで、ちょっとねもう終わっちゃってる、あの花も多いんですけどね、まだまだ綺麗に咲いてますね。はい、そんな感じで今、だいぶ降りてきましたね。もうちょっと鳥海湖への分岐のとこですね。さあ、ここね、まっすぐ行くと、大浜ってところかな。三田ヶ原か。ん？大浜。左側に行って、海をね、鳥海湖もね、ぐるっと
見ながら帰りたいと思います。天気は良くなってきたな。山頂だけだったら天気悪いの。雲は多いですけどね、やっぱりね、気温が高いんで雲がガンガン上がってくるんでしょうね。雲は多いですけど、とりあえずね、はい、そんな感じですね。ぐるってもらって大体30分ぐらいかな。で、反対側まで行けるみたいなんで、そっからね、そのまま奥の方に降りてって、最終的にさっきのあの、なんだっけ、サイの河原か、サイの河原ってところに戻ったら、あとは来た道をひたすら降りていく感じですね。あとまあ2時間かかんないぐらいかな。思ったよりね、早く降りれそうですね。スタートが5時半、6時前ぐらいで、今が、11時か。11時46分なんで、まあ、だいたい、6時間、ここまででね、っていう感じですね。はい、今ね、ほんと谷のところをこう、縫って歩いてる感じですね。このね、裏に鳥海湖があって、なんかここにね、誘うようにね、道ができてるんですけど、ここ行くとなんか、ヤコギが待ってるそうだね。まあ、正規の道じゃないんでね。ぐねった足。ああ、大丈夫、大丈夫。なんとか歩ける。ああ、一つ目は危険ですよ。お前が言うなって。うわ、痛い。結構入ったな、体重が。まあでも歩けるから大丈夫だ。はい。というわけでね、こんな感じで、多分ね、ぐるーって回ってね、あの、鳥海湖の上に見張らせるところに出るんだと思います。そんな感じでね、こっちからでも全然行けますからね。いやー、にしてもちょっと不安な、下りすぎだよな、ちょっとな。まあいいか。とりあえずね、こんな感じで青々としてますよね。雪国のね、あの雪のあの静寂の世界もいいけど、このね、新緑とお花の、ね、楽園的景色も素晴らしいですね。うわー、やっぱり山頂。山頂、多分本当に、レアですね、これね。いい景色を見るのは、結構、ここにぐーってね、谷になってるんですよね。これもまた美しい。いや、美しいって今日何回言ってんだろうな。はい。という感じで、非常にね、気持ちのいい、木道歩きしてますよ。ここら辺だけになんか咲いてる。なんだろう、これ。わかんないけど。見えないですけどね。なんかいろんな、濃いのと薄いのがありますね。ピンクと。濃いピンクと薄いピンク。なんだろう。ちょっと、後で調べて、わかったらテロップ入れておきます。ほんとね、知識がないまんまね、山に行くとね、いやとはいえもう自然相手なんでね、知識をね、おお、もうすごい、もう、なんですか、地質学とか全部そういうものもね、なんでこの山は成り立ったのかとかね、そういう話もね、できるようにならないといけないと思うとね、ちょっと情報多すぎますよね。あ、あっちから上がってくるし、あ、そうか、そこがコースですね。多すぎますよね、ちょっとね。すごいわ。鳥海山はね、まあ、火山っていうことぐらいしか知らないんですけど、その、なんかね、信仰の山でした。山頂にね、神社が、山頂ってか、山頂手前だけどね、あった、ここに、神社があってね、信仰の山、みたいなね。まあ、山って結構信仰の対象になりがちですけどね、やっぱりね、シンボルですからね、わかりやすい。皆さんは。はい、そんな感じでね、まあ、もうちょっと勉強もしつつね、やっていきたいなと思う今日この頃でございますが、まあ、とりあえずね、山はね、登るだけでも何も知らないで登るだけでも楽しいということだけは間違いないかと思いますね。知って登るともっと楽しいということで、もうデポってる。はい、行きましょうか。はい、鳥海湖出ました。対岸にね、最初はね、さっきはあそこに小屋があるわ、あそこから見たんですけど、こっちからが近いわ、迫力がある。あ、そこでなんか、ね、ご飯食べられてる方もいますね。ご飯か知らないけど。いや、すごい。いや、すごいね。本当に谷間って感じ。すごい、谷底にあるんですね、この湖がね。素晴らしい。いやー、この景色はね、あ、じゃあ、景色はね、やっぱり、近くで見ないと。わからないですから。ああ、すごい。やばいね、これ。あ、やばい。妻に置いてかれる。
ね、あの、コウさんに基本的にね、妻がね、まあ、あの、間違ってたりすると、私が言うんですけど、こっちのコウさんとは変なとこ行っちゃうよとか、基本的に妻が気分で決めてるんでね、外輪山、最初外輪山がもともとね、ピストンしてやろうと思ったんですけど、天気悪かったのと、あとなんか休んだ場所がね、千住谷の近くだったっていうのもあって、ちょっと千住谷の方からね、帰り行くような感じで、まあ、結構ね、登山届とかね、出して、まあ、万が一そんなとこでね、ルート、違うルートで帰ってね、遭難なんかしたら本当迷惑なんですけどね、まあ、ちゃんとね、安全に気をつけてね、登っていきたいと思います。基本ね、ルートは変えないっていうのはね、決めたルートをね、変えないっていうのが基本ですんでね、はい、そこら辺はもう、ちゃんと用心して、行きたいと思います。はいはい、じゃあね、鳥海湖のね、南側をね、ぐるっとね、あっちからね、半周して、ここでね、分岐ですね。まあ分岐といってもね、こっちにほんとまっすぐ行くと、なんだっけ、さっきの小屋、神社と小屋のとこに上がれるはずなんですけど、一応もう今封鎖されてるんで、こっちしか行けないです。こっちから行きましょう。はい、あ、こっちもいいじゃない。こんな感じですね。ちょっと登りますね、やっぱりね。はい、今ね、こっち側から来ました、ね、こっち行くと、さっきの最初の小屋ですね、お浜小屋ですね、登っていく感じです。で、ただね、降りたいだけなら、じゃあね、下山ルートでいいと思います。ここね、すぐそこにね、分岐が見えるんですけど、そこをね、右に行って、ちょっとね、河川ルートなんですけど、さっき通ってる人いたんで、多分大丈夫だと思うんですよ。なんか多分、時期によって危ないとか、そういう話なんだと思うんですけど、設計があったりとか、って感じだと思うんですけど、そこから、なんだっけ、サイの原かに降りていくというルーティングとなっております。そこを右ですね。はい。いや、このルートいいですよ、結構。堪能できますよ、堪能。余すことなくは言い過ぎだけど、ね、モデルコースにしたいぐらいですよ、私おすすめの。っていう感じで、行きたいと思います。これは短く。こんにちは。こんにちは。なるほど。よいしょ。あ、一応、大丈夫そうだな。水気を、ああ、すごい雲。一応ね、この、今の分岐ですね、木道を外れてくんで、ちょっと不安ですけど、一応ピンクテープとか貼ってあったりね、破線ルートとはいえ、そんなに難易度が高くないルートかな。雪とかあると多分危ないんだな、っていう感じですね。はい。こんな感じで、あ、でも全然歩いてる人いるね。そんな感じで、まあ、行けなくはない。かなっていう感じですね。全然道はできてますよ、ちゃんとピンテも貼ってあるんでね。はい、ここで行くとね、本当にショートカットになるんでね、素晴らしいですね。あ、涼しくていいわ。ちょっとさすがに大朝日だけでも登り返しめっちゃ食らわされたんで、もういいかな、登り返しはね、さっさと降りたいですね。はい、そんな感じでね、もう正午も待ってますんでね、という感じになっております。うん、これね、アザミですね。なんかね、私のイメージよりはでかいんですよね、このアザミ。ここのアザミ、ちょっと理由がわからないです。いや、もしかしたら私がイメージが間違ってたかもしれないですけど、なんか種類があるのかな、特有の。はい、っていう感じでね、さっきからでかいアザミが咲いてます。そんな感じですね。おー、何これ、あれ、これ珍しい、これ なんだろう、これ。すごい、なんか珍しい植物が、すごい面白い。なんかこういうお菓子ありますね、和菓子でね。はい、ブラジルとかにもありそうだけど、なんか甘いやつ、わかんないけど。はい、あそこにも入ってる。あ、トンボが止まってますね、あそこね。映えじゃない。何なんだろう、この植物、ちょっと面白いですね。トンボが止まってるところが倍ですね、またね。いやー、暑い。はい、というわけでね、ようやくね、午後になっちゃいましたけど、無事に、函館登山口ね、いや、すげえ駐車場混んでる。てかもう駐車場じゃないところも止まってる。
登山口にね、戻ってくることができました。いや鳥海山ね、いい山でしたね。山頂もね、皆さんから人気の理由もわかる。あ、なんかそれいろんな山で言ってるけど、本当にね、道もすごいね、やっぱずっと整備されてる。山頂のゴロゴロのところだけはあれですけどね、非常に、登りがいのある山でしたね。はい、というわけで、鳥海山ね、山頂の景色がね見なかったのは残念ですけど、やっぱりあの稜線の、ね、美しさとかね、たまらないものがありましたね。はい、というわけでね、このチャンネルはね、登山、旅行、レジャー、飲食ですね、このあたりを私がね、レポート、体験しつつレポートしていく、チャンネルとなっております。皆様のね、グッドボタンとね、チャンネル登録、これがね、一番の励みになります。ぜひねポチッと、応援をしていただけますと、嬉しいです。ぜひねよろしくお願いいたします。じゃあ、長い時間ねご視聴いただきまして、ありがとうございました。またね次の動画でお会いできることを楽しみにしております。さよなら。